社会問題の解決が事業なんだよな。だから社会問題がでかくなればでかくなるほど事業というのが大きくなっていくんだよ。熱血コンサル基礎産業。10年後会社の規模の拡大をどんな指標を優先して考えますかというアンケートに対して 16% の方が売上、43% の方が営業利益、23% の方が現預金残高、15% の方がバランスシートの大きさと回答をいただいております。今後の10年を考えた時にどのような目標で取り組んでいくのがいいのでしょうか。これは上場を目指すかどうかっていうところがあるんだけど、必ず事業の継続性っていうところ、事業で永続しないといけないからねというところを考えるのであれば現預金が一番かな。バランスシートを大きくするっていうところの中でも保有現預金額がどれだけ大きいかってこと。赤字でも現預金があったら潰れないんだもんね。一番みんなも知っとる人ってかけるんでおるじゃろ。かけるなんかあれだけさ、なんかポンジスキームぶちかましてお金集め尽くしてるのにさ、悪いことをしてるんだけど潰れないじゃん。どうしてかというとお金を集め続けてるからです。100億あったらね、何も別に売り上げ作らなくてもいいんじゃんみたいな考え方がかけるの考え方だよね。まあそれは悪いことをやっとると思うけどね。まあ逆に考えると現預金が大きかったら基本潰れない。で、一つね、この表裏一体になってるところがあるんだよな。かけるの話は別として、儲かることをやろうと思うと、今言った悪いことをするか、人ができないことをするかっていうことになるんだけど、会社の規模がでかくなるかならないかっていうところはもう一つ軸があって、社会問題の解決が事業なんだよな。だから社会問題がでかくなればでかくなるほど事業というのが大きくなっていく。だからここの部分をどこまで取っていくか、どういうふうな事業の規模にしていくかっていうところを考えながら取り組んでいただかないと、やっぱり事業というのは大きくなっていかないし、事業が大きくなっていかないと利益を上げることができない、ひいては現預金を確保することができないんだろうというふうに思いますよね。10年後というと、まあ、結構会社としても長い期間の目標かなっていうところはあるんですけども、やっぱり10年後どういう形でありたいかっていうところを目標立てておくっていうことはやっぱり大事なんでしょうか。でもそのよりももう一つ考えてほしいことがあるんだよな。自分のライフスタイルなんだよな。こういう社長になりたいとか、こういう人生を歩みたいっていうところの方が前に行ってほしいっていうのがあるかな。まさしもあるよ、もう10年後って言ったら、もう今もう50だけどね。55歳ぐらいでちょっと一区切りしたいんだよな。で、その後は俺はちょっとやりたいことっていくつかあるんだけど、今俺が思ってるのは鹿児島に住みたいっていうのがあるから。でも鹿児島だけに住めないんだよね、まさしはもうね。鹿児島と、あと道東、まあ釧路とかね。あ、けど、もうみんな釧路行ったことがない人多いと思うけど、釧路は最高よ。なんでかというと涼しいから。だから夏釧路、冬鹿児島みたいなね。あれだよ。あと俺もなんかあのね、シーズン中に行きたいところが2つあるんですよ。北広島でね、北海道の。で、あと名古屋なんだよな。中日ファンだから。中日日ハム戦とかを見て暮らしたいわけ。いうのはやりたいこといっぱいあるんだよ。あと船が欲しいとかね。だからそういうふうな欲しいものを思い描く。俺は愛人10人作るんだとか、そんなんでもいいんだよ。だけど、それを逆に言うと、こう言えてさ、やっぱり自分がせっかく社長なんだから楽しんでやっていかないといけない。そこに営業していかないと、やっぱり資金を獲得できないし、勉強しないと生き延びれないっていうところがあってね。日頃そういうところをお話しする場っていうところを設けとかないとなかなか頑張れないんだよね、人ってね。そういうために、まあ一応うちはあのグループコンサルというのをやっておりましてですね、毎月1万2000円かかります。まあ4人1組のクラス、10人1組のクラスというのがあるんですけども、資金調達とか、まあ経営改善とかね、いうところを軸に大体まあ6つかなのコースというかクラスを設けております。まあ今100社ぐらいいるのかな、200社ぐらいまで頑張っていきたいと思っておりますので、お問い合わせしていただければと思うんですけども、その中でよくあるのが資金繰りの相談っていうのがよくあるね、あのそうやって夢を語りたいんだけど、やっぱり夢を語れる状況じゃないんですっていう人もいるんだよね。そういう人はね、もうぜひもう一つの個別面談コースというところを申し込んでもらえたらというふうに思います。毎月4万8000円かかります。だけど、うちは自分のところで実談を打つコンサル会社なので、決裁者、私が直接面談をします、1対1で。
状況はまあ大体まあ20分ぐらいなんですけども、その場でまあどういうふうに解決しようかというところが分かりますの です、ね、非常にちょっとまあ有意義なクラスになると思います。ご興味のある方はぜひねこちらの方も、お問い合わせしていただけたらと思います。それと今が資金調達が苦しいとかね、資金繰りがしんどいとか、そういったような方いらっしゃいましたら、この上の電話番号か概要欄にリンクを貼っておきますのでよろしくお願いします。会社の資金繰り、資金調達でお悩みの方、補助金、助成金申請のサポートが必要な方、バックオフィスを任せて本業に集中したい方、お金の悩みは誰しもが持ってる悩みで必ず解決できる問題です。ご連絡お待ちしています。